押しましょう。いやー、挨拶しときますどうもごきげんよう。ご機嫌いかがですか。今私がどこにいるかというと、大分県の耶馬渓、青の洞門ってご存知ですかね。郷愁峰っていうとこがあるんですよね。そこに登っております。まあ、前々からね、一度来てみたかったんですけどね、まあ、なかなか行くチャンスがなくて、今回、福岡から思い切ってやってきました。ピンクのテープを目印に行くわけですね。どこまで行けるのかは分かんないんですけどね、なんかよそ様の動画を見てるとですね、鎖場とかね、かなり危険な場所もあるみたいでね、まあ私はこう見えても高所恐怖症なんでね、どこまで行けるかは分かんないです。山登るからといって高いところが平気だっていうのは誤解ですからね。ああ、ムシムシ。まあ1時間ちょっとぐらいで回れるっぽいんでね、あのテープに沿っていけば迷わないということらしいですけど、まあ階段になってるから迷うことはないでしょうね、今んとこ。まあ歴史的経緯はちょっと私も分かんないんですけどね、まあそういうのはよそ様の動画やブログを見てください。私はここで解説する知識を持ち合わせておりませんので。でもただ昔の人はここを登ったということ、登って行ってたっていうことですかね。お地蔵さんです。頭がない、首ちょんぱのお地蔵さん、すいません、謝ります。さて、えっくらしょえっくらしょう、ああ、ここにもお地蔵さん。どっち行くんだ。こっちかな。ああ、出ましたよ。鎖。
試練その1ですね。うわー、角度急じゃね。よし、これ降りるときどうするんでしょうね。よし、ああこの鎖、この鎖は振っとくていいんやけど、このアンカーの方ね、これ大丈夫やか。よし、わ、ここは狭い。よし、この先危険なため通り抜けできません。でも矢印は釣り鐘岩っていう矢印はあるんですけどね、通り抜けできんだけであっていけるんかな。ちょっと行ってみます。これが岩ってこと？岩の上には登れないの？道が、ね、ちょっと危ねえな、怖いわ。やめときましょう。多分これがそうでしょう。ああ、なんとなくいい感じの道やな、ここは。私好みですよ。5月も過ぎて、もう少ししたら6月に入ります。まあもう梅雨の季節ですよ。もう今年ももう梅雨の季節にもうちょっとしたら入るんだね。早いよね、おっさんになると時間の流れがめちゃくちゃ早いよね。学生の頃は1年が長かったけど、お、なんかすごいとこがあるな。なんでしょう。なになに、不洞窟。なんかすごいね。あ、カメラに撮っとこうかね。すごいな。これずーっと昔からあるんやろか、この地蔵さんみたいなの。へえ。さあ先を進みましょう。おお、あと10分でお昼じゃないか。どっか山頂っぽいとこ出るんやか。何ですか、清水堂。
頭落ちそう。よしよし。はい、お地蔵さんです。お地蔵さんに礼。はい、礼。はあ、こっちか。よし、はあ、はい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 。ああ、お地蔵さんいっぱいいます。ああ、首ちょんぱのお地蔵さんもいます。はい、礼。再び鎖場、鎖場だけど、ここはそうでもないね、いらねえぐらいじゃないかな。だけど右側は崖っぷちだね。あの木があるから怖くないけどね、多分木で引っかかるだろうっていう、そんな感じではあるけど、よし。ああ、カメラがまた傷つく。へえ、さーて、おお、眺めがいいっていうのか怖いっていうのかねえ。あそこの、建物があのレストハウスですね。なんかお土産屋さんとか食堂も入ってるのかな。わあ、なかなかいい感じで、また鎖がありますね。今日気温はね、さほど高くはない、高くはないって言っても27、8度あるんじゃないかな。ああ、12時です。お昼です。よし、どこに出るんやろう、全く分かんねえ。おお、なんかここはこんな感じこんな感じ。また鎖場です。さて、さて、よいしょ。お、結構急だね。おこの鎖低いよ。
上上がれんの？あ、こっちは無理だね。よいしょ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 。おお。おお、来た。あれ登れるんやか。最高にいい眺め。ああ。さて、一服しておにぎりも食べたことだし、行きましょうかね。行きましょうかねとは言ったものの、こっち行けるのかな。よいしょよいしょ。ここが神の岩展望台。高いな。高いですよ。落ちたらひとたまりも、ね、ありませんな。さて、こっち行けるのかな。鎖は続いてるよね。だけど道がね、道がなんか怪しいな。あ、ロープに変わってる。鎖がロープに変わってる。お、なんか矢印があるね。あ、この先行けません。馬の背ってとこは行けません。じゃあこっちですな。あ、これここも鎖欲しいんやけど、右側は草が生えてるけど断崖絶壁なんじゃでしょうね。あ、カメラぶつけた。カメラいいけどレンズは。よし、これここも鎖いるよね。お、なんか白い花、白い花、まあ花よくわかんないんでね。あ、向こうにもある。よし。うわ、絶対鎖いるよここ。ちょっとカメラ持ったまま行くの危ないんじゃない？よっしゃ、よし、よし、よし。はい、はい。
あ、なんかここら辺は涼しい汗かいた分涼しいのかな。あ、こっちだね。なんかお寺に出ていくのかな。あ、こっからもういいや。よし、絶対迷うね。あの赤い紐がなかったら絶対迷うね。おにぎり2個じゃ少し足んないね。ラーメン食いたい。水分もね、あのペットボトル500を1本持ってきてるだけなんでね、結構汗かきましたよ。まあまだちょこっと残ってるけど、最後まで持てばいいけど。お、建物が見えてきましたね。もうすぐ下山すかね。あ、おしっこ行きてえな。さあ到着です。お、9が4つ並んでるよ。これ0に戻るんじゃね。ね、戻ったね。戻ってきました。現在地から多分こう来たが手だろうね。この辺からも登れるんだね。まあ今回はこれだけで帰りますけど、まあ次来る時はここから登ってみましょうか、ね。はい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 、ご苦労様です。さあ福岡までまたおっちらおっちら帰ります。